皆さんこんにちは。1月17日水曜日午前と午後の合間のひとときサッカーキングハーフタイムです。本日の進行を務めます伊藤でございます。よろしくお願いいたします、そして皆様から見て右の、右になります。右の端っこですね、ショーのさ、水曜レギュラーショーさんになります。はい、ショーです。よろしくお願いします。台本がね、お隣はってなってたから、そして今日はゲストをお迎えしております、元日本代表で現在はアローレ八王子の監督、そしてラリーガの解説でもおなじみ、野口浩司さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ご無沙汰でございます。ご無沙汰です。お久しぶりです。前回はいつ来ていただきましたっけ。いや、あんまり覚えてない確かあれですよね、昨シーズンのクラシコ2試合2戦目前みたいな感じでしたかね。ないですね。はい、その試合が確かバルサが 2-3 で勝った。そうです。3-2で勝った。劇的な最後メッシの、はい、もう終了間際のゴールというところで、感動したゲームを見させてもらいましたけど、レアルも良かったんですよ。その時その試合は現地で見られてますか。はい、現地で解説して、はい、もう最後のあの土壇場で決める前から、あのセルジ・ロベルトが自陣の一番深いコーナーフラッグ付近から持ち上がって、そこからもう最後、クロスのシーンはもう入ったなっていうぐらいなんか見えてたね。もうあの試合ってなんていうんですかね、近年クラシコ、まあ硬い試合が多い中で、スコア的にも展開的にもすごい熱くなる、ね、いやすごかった。でね、サンティアゴ・ベルナベーのファンも最後負けたけど、その時もレアルの選手たちの動きもパフォーマンスも良かったんですよ。最後ああいうメッシのゴールって普通ね、あのメッシとかに対してこうブーイングとかってある、ありがちな、あの展開なんだけど、みんながやっぱメッシにも拍手してたし、レアルの選手にも拍手を送ってて、すごいあのいい終わり方だったなっていう感動したゲームでしたね。まあね、シーズン的にはねレアル・マドリードが優勝したんで、まあ多少の余裕もあったかもしれないですけども、やっぱり一サッカーファンとして見ても好ゲームであったことは間違いないですからね。いや本当そうですね。内容も良かったですね。まあクラシコの話でいきますと、最近、まあ、昨年末に行われたクラシコの話も、ね、後ほども伺いたいんですけど、ちょっとお伺いしたいんですけども、難しいですね。翔野さん難しいですよね。はい、そうですね。あの前半良かったんですよ。あのジダンの、まあ、策というかコバチッチをこうある程度こうマンツーマンで見させて、ただそれがあの、まあ、1失点目っていうところのマンマークにこだわりすぎてボールに行けなかったっていうわずかな判断ミスが流れを大きく変えちゃったんですよね。確かにそうですよね。本当に一つ何かかけ違えただけであそこまで変わってしまうのかみたいなところをね、ちょっと怖さを感じた試合でもありましたけども、クラシコだけじゃなくて昨シーズンあれだけうまくいってたレアルが、はい、今シーズン全くねこう元気がないっていうか、流れに乗れないっていう不思議さもすごい感じますね。まあ、その辺のお話も、ぜひですね特集の方で伺っていければなというふうに思っております。YouTube の方でですねコメント来ております。ライオンキングさん、野口さんいつもワウワウでお世話になってますって来てますね。ありがとうございますありがとうございます、ね、いつもねワウワウで解説でおなじみの野口さんが来ていただいて、今日はリーガの特集をやっていこうじゃないかなというふうに思っております。改めまして翔野さん、本日のラインナップをお願いいたします。はい、本日は元日本代表野口浩司さんとラリーガ前半戦レビューと後半戦展望というタイトルで番組をお届けします。はい、この番組はニコニコ生放送、 YouTube ライブ、ペリスコープで配信しております。お気に入り登録、フォローの方お願いいたします。ということで本日のハーフタイム張り切っていきましょう。本日の放送は毎月24日発売のサッカーゲームキングの提供でお送りします。はい、まずは昨日今日起こったサッカーのニュースから振り返っていきたいと思います。翔野さんお願いいたします。はい、ロナウジーニョが37歳で現役引退、代理人の兄が発表、これで終わり。元ブラジル代表フォワードロナウジーニョが現役引退を決断したことを兄で代理人を務めるロベルト・デ・アシス氏が発表しました。昨年12月に2018年内の現役引退を表明していたロナウジーニョは、現役を引退したら音楽のプロジェクトとフットボールスクールを行うことになると話していました。はい、ありがとうございます。ロナウジーニョ37歳ですか。早いですね。早いですね。ロナウジーニョって言ってやはりバルセロナの印象が強いと思うんですけども、はい、
で結構この時期、はい、あのロナウジーニョがバルセロナにいた時は、はい、意外とオープンで練習も見させてくれてたんですよね、はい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 、でもうある程度本当にピッチサイド行って練習見れて、でもうあの話してくれたりとか挨拶してくれたりっていうところで、はい、うん、すごいバルサの時のイメージ、もうちょうどメッシが出てきて、うん、まあ、ロナウジーニョをある程度慕ってっていうところでは、すごい、うん、あの世代交代を見れた時期だったんですよね。実際その練習とか近くでご覧になったことって、もう真横、あのカンプノの真横にあの、はい、あったグラウンドで、あの時は、ライカルトが監督だったんだけど、意外と、ね、ライカルトはオープンにこう練習見させてくれてたんで、すごいその時はいろいろこうエトーがいたりとか、はい、あのシャビがもうバリバリの活躍してたりとか、はい、でちょうどね怪我明けでシャビが復帰した時に、テンカーテコーチが、はいはいはい、あのこう練習前にシャビが帰ってきたぞって盛り上がって練習にっていう時に見れて、うん、そういうなんかで雰囲気作りも見れて楽しかったですけどもね。好きですね、まあ、やっぱりそのコメントも来てましたけども、本当見てて楽しくなるサッカーをしていた選手だったみたいなコメント来てましたけど、やっぱり間近で見るとやっぱ トラップとかキック精度っていうのはすごかったです。もう常に遊んでた、あのなんかサッカーの練習というより遊び心ありながら、それがトリッキーなんだけど、こう相手をバカにしてないというか、見せることもすごかったですよね、うん、確かにその本当に実際にその練習ではできるけども、なんか実際の試合ではできないっていうようなプレーもあったりする中で、うん、本当にピッチの中でも楽しくプレーしていて、 そんなことしちゃうのとか、あとやっぱり日本だけじゃないかもしれないですけども、エラシコって言葉を定着させてくれた選手とかでもあるかなって気がしますね、うん、いや本当そうですね、あの足首だけで、ね、抜いちゃうという、あれを本当トップレベルのリーグで 抜けるっていう凄さもね、うん、感じました。だよね、やっぱりねミランとかにも行きましたけども、やっぱバルセロナ時代が一番印象深いかなって気がしますよね、うん、あとあの2002年のワールドカップで、うん、まあ、活躍して、はい、私はイングランド戦見に行ったのかな、静岡に、うん、まあ、その時の、まあ、プレーというのも本当に輝いてましたね。実際日本代表 A 代表と戦ったこともありましたし、オリンピック代表で日本と戦ったこともあったので、本当に日本人のファン、サッカーファンの方にも馴染み深い選手かなって気がしますね、うん、あんまりサッカーに興味がないうちの嫁ですらロナウジーニョしてますからねまあそうですよね、まあ、当然その、ね、分かりやすい、ね、うん、ルックスだったりとか、うん、プレーとかっていうのはやっぱり印象深いのかなって気がします。ショーノさんはやっぱりどうですか、そのバルセロナの選手でしたけど、ロナウジーニョの印象ってありますか。わ、結構だって本当にみんなが知ってたから、女の子とかもロナウジーニョはみんな知ってるし、うん、なんかもうこの私らの時代だとロナウジーニョとかそのカカとかに憧れてみんなサッカーしていくみたいな感じだったからもうショーロさんが言ってなんか不思議な感覚ですけどみんなそれでサッカー始める、まあ、そうですよね、ロナウジーニョとかカカとかね、うん、の時代ですよね。その選手がね、またもう2017年2018年とね、まあ、ピルロとかもそうですけども、偉大な選手がスパイクを脱ぐっていうのはやっぱり寂しい思いがありますけども、うん、まあ、新たな活躍、当然ねきっとバルサの大使であるとかFIFA のなんかの役職に就くってことは間違いないと思いますので、楽しみですね。隣が多分お兄さんですよね、札幌にもいた。隣はロナウドです、ね、ロナウドか、フェノメノかロナウドがね、また結構太ったからねロナウジーニョはこういう風になってほしくないよね。もう原型がないぐらいもう太っちゃって、でも結構いい役職、もう嘘だらクラブ、そう、所属クラブがない時代っていうか、今もそうですけど、ロナウジーニョなんかそのフットサルやったりとかビーチサッカーとかやったりとかしていて、ビーチサッカーの動画とかも SNS で上がってましたけど、うまいんですよねやっぱりロナウジーニョとかは、そういったそのプロモーション活動とかっていうのも非常に活躍してきそうだなって気がしましたし、うん、お兄さんのデアシスさんは昔札幌にいたんですよね。あ、そうなんだ、はい、1年ぐらい確か所属した方で、今はロナウジーニョの代理人を務めているということですね。ロナウジーニョ、まあ、懐かしいですよね、うん、もう日韓ワールドカップとかそれ前後なんかでいうとやっぱり 3R、うん、3R とか、うん、ね、確かいろいろありましたね。この間の抽選会の時、うん、ワールドカップの抽選会の時の写真ですね。あれカズさんが言ってたやつですよね。そうですね。カズさんは後で一緒にね飲んでましたよね。セドロクなんかと一緒 ね。すごい豪華メンバーとカズさんすげえ。すごいですよね、あのメンバーは。うん、もう何語で話してたんだろうなと思いながらね、ポルトガル語なのかなんだろうね。続いてのニュースをお願いいたします。はい。43歳ミッドフィルダー伊藤輝義が現役続行、 J3 沼津と契約更新、さらなるレベルアップを。
アスルクラロ沼津は16日元日本代表ミッドフィルダー伊藤輝義との契約を更新したと発表しました。静岡県出身の伊藤は1974年生まれの43歳。清水エスパルスやヴァンフォーレ甲府などを渡り歩いてきた伊藤は日本代表としても活躍し、国際 A マッチ通算27試合に出場しています。契約更新にあたり伊藤は昨シーズンよりも上を目指すためにさらなるレベルアップをしていけたらと思います。今シーズンもよろしくお願いしますとコメントしています。ありがとうございます。まあ、コメントでたくさん来てますけども、やっぱりアタランタ世代、マイアミの奇跡っていうとこの選手の名前が出てくるんですけども、43歳、まだ現役続行、素晴らしいですよね。すごいですね。伊藤選手とは交流とかなんか接点とか交流はないですけど、はい、一緒にあの試合は対戦相手っていうところでやりましたけど、はいはい、もう彼も本当にそんなにこう背が大きい選手じゃないんですけど、うん、ドリブルのうまさはね、すごい感じましたね。やっぱそうなんですか、うん、でまた上手いだけで早いんですよね。うーん、だから意外とこううちのディフェンスベルマーレの時ですけど、はい、やっぱなかなかこうボールをアタックするタイミングが難しいっていうのをよく言ってましたけどね、うん、なるほど。まあ、そういった意味ではそういった経験がある、まあ、日本代表の経験もありますし国際経験のある選手が J3 のクラブで長く続けることによって、まあ、その、ね、クラブの発展とか強化につながるっていうのは非常に大きいことですよね、うん、まだ沼津ってところがいいじゃないですかね。いいですね、はい。続いてのニュースをお願いいたします。はい、U21 日本代表3連勝で GS を1位通過、3ゴールで北朝鮮を下す。AFC U23 選手権中国2018グループステージ第3戦が16日に行われ、 U21 日本代表が U23 朝鮮民主主義人民共和国代表と対戦しました。柳隆弘と三好浩二のコールにより2対0で前半を折り返し、後半に1点を返されるも73分にはPK を獲得。旗手レオのシュートはゴールキーパーに防がれるものの、バーに跳ね返ったボールがゴールキーパーの肩に当たり3点目が生まれました。3対1で決勝トーナメント進出を決めた日本は19日に行われる準々決勝でウズベキスタンと対戦します。はい、ありがとうございます。今日はね、残念ながらニーハオレポートはないんですけども、U21 のメンバーに臨んでいる日本代表がグループリーグ3戦全勝で、グループリーグ突破を決めました。まあ、2020の東京五輪を目指すチーム、まあ、チームベースを作っている中なんですけども、この3連勝っていうのはいかが捉えますか？そうですね、3連勝っていうところだけ見るとすごい、はい、あのいい形なんだけども、うん、まあ、このチーム形成されてこういう国際大会で、うん、まず勝つことが一番この選手たちが自信になることなんですよね。で、はい、決してこう楽に勝てた試合ばかりではないので、もう終了間際にとか、はい、そういう苦しみながらも勝利を重ねて、いろんな選手を今あの3試合の中で試しているので、はい、ここから決勝トーナメントでまた、その調子のいい選手をピックアップしてという戦いなので、まあ本番はここからなんですよね、うん、はい、ただここですぐ結果をというよりはまずいろんな選手が国際大会で、うん、経験を積むということが大事なので、うんうん、まあ、ここから本当に森保さんがいいチームを作ってくれるというね、森保さんが本当に日本人の指導者の中で引っ張ってもらえれば、うん、みんなあの、若手のこう監督を目指すという選手も励みになるので、うん、ぜひ日本代表の将来あのフル代表の監督まで行ってほしいなという人なので、もう楽しみにしてます、ね。まあ、そういった意味ではね、2020に向けてどんなチーム作るのかっていうのは非常に楽しみですよね、うん。コメントとか今ありましたけども、やっぱりメンバーを入れ替えながら3戦本当に戦ってちゃんと3勝したっていうのは非常に大きいですし、うん、その 1,2 戦目でなかなか攻撃陣がゴール奪えない中 で、ね、北朝鮮戦でメンバー入れ替えながらも3ゴールまあ、1失点したんですけども、あの1失点は映像を見る限り完全にオフサイドだったのになって、うん、まあ、思いながらも、まあ、3点取って勝ったからいいやって気持ちもありつつ、でもねそれもね、はい、またいい経験で、はい、必ずこの、あのアウェーのゲームっていうのはそういうレフリーがもう全く敵になる場合もあるので、はい、そういうのも経験できたっていうのも大きいと思うんですよね。なるほどね。確かにその中立でやる場合そういったこともありますし、うん、当然ね、ね、全員がね、その何ですか、国際レベルではないアジアの人、うんうん、アジアの審判でやってるんで、そういったことも起こり得るってことも経験できてるっていうのは大きいと思うんですね。なるほど。次の19日がそうですね、ウズベキスタン、ウズベキスタン戦ですね、うん。まあ、ウズベキスタンって言って、まあ、やっぱりその体格差っていうのがあると思うので、そんな中でどういうふうに戦うのか、どういったメンバーを起用するのか
っていうのが本当に楽しみですよね。そうですね。ということで19日の試合もですね、金曜日になりますね。そちらの試合もですね、楽しみにしていただければなというふうに思います。ニュースは以上になります。一旦 CM です。はい、ここから改めて、特集になります。今日はですね、元日本代表で、ワウワウでラリーガの解説を務めていらっしゃいます野口浩二さんと一緒にラリーガ前半戦のレビュー、そして後半戦展望をしていこうじゃないかという特集になっております。ラリーガの話も伺いたいんですけども、ご紹介させていただきましたように野口さん、今アローレ八王子というチームで監督を務めてらっしゃるんですよね。そうですね。で、前回出ていただいた時もお話しいただいたんですけども、そこから、シーズンが終わってっていうような、時間が経っておりますので、そこの話も少し伺いたいなというふうに思っております。まずは2017シーズン、アローレ八王子は東京都2部リーグで戦っていたんですけども、はい、知ってらっしゃる方もいらっしゃると思うんですけども、結果はいかがだったんですか。結果、はい、無事優勝して、はいはい、今年は一部、東京都一部で、プレーすることになりました。ありがとうございます。ありがとうございます。本当に下からでありますけど、一個ずつ上を目指したいというお話、前回出ていただいた時のお話いただいて、はい、東京都二部から、一部に昇格して、今年は一部リーグで戦うということなんですけども、改めてその2017シーズン振り返ってみて、どんなシーズンでしたか。いや、厳しかったですね。3年目スタートにあたって、もう今年上がれなかったら、ちょっと監督は辞めますっていうふうに、選手にもスポンサーにもこうみんなに伝えてて、サポーターにも伝えてた中で、最初の入りは良かったんですけども、はい、中盤にこう意外と早い段階でいっぱいして、でいっぱいでなんとか終盤までいければという自分の中では思ってたんだけども、そのいっぱいの後に 2,3 試合後にまたすぐ負けてっていうところで、2敗上位、1位のチーム2敗離れたので、そこはさすがに厳しいかなというところの、2敗した後の次の1試合目が非常に全体がまだ選手気持ちが切れてなかったので、もしかしたらこのままいったらチャンスあるかなというところを選手にも言い続けたし、自分自身も最後まで諦めないっていうことを言いながら、最後2敗のままシーズンを終えて、で相手の結果待ちという段階で、うちらを終えられて、で最後は最終節に、優勝を争っているチームが負けてくれて、本当に劇的な優勝でしたけどもね。今コメントもありましたけども、なかなか上も遠い道のりでありまして、東京都一部の上が関東2部リーグ、はい、そして関東一部、そしてJFL になっていくんですかね。そうですね。まだまだ先は長いんですけど、やっぱりその下からやっていくってところに楽しみと難しさと面白みがあるんじゃないかなと思うんですけども。ありますね。先ほど伊藤選手が沼津、アスルクラロ、沼津もそういう下から上がっていったチームなので、本当に希望を与えてくれる、そういう下からの、上を目指すのにはお手本のようなチームなので、ああいう経験の伊藤選手みたいな選手が入ってくれればうちは嬉しいですけども、でもうちはどちらかというと、やる気のある子であったり、地元出身の、八王子に近い子であったりというところをベースに、今やってて、その中でも2部を優勝してっていうところは非常にチームの一体感というのはあるかなと。レベル的にはまだまだですけどもね。やっぱりその今年で J リーグが25周年を迎えますけども、野口さんも当然そうなんですけども、そうやってもう J リーグ、日本代表で活躍された方が本当に地域リーグとか、その都リーグとかで監督とか指導者とかやってらっしゃることによって、本当にサッカーの文化が根付いたりとか、サッカーのレベルにつながるんじゃないかなという意味では、本当に、岩本選手とかも選手、今も選手兼監督ですよね、岩本さんもそうですし、この前出ていただいた柴村さんとかもそうですけども、本当になんていうんですかね、 J リーグだけじゃなくて、いろんなところに注目度が出てきてるんじゃないかなって気がしますね。そうですね。J リーグの理念である、地元密着であったり、100年構想であったりで、その下の底辺が間違いなく広がってるし、レベルが上がってるので、いろいろこう
サッカーを携わっている人たちがいろんなところで今ね、活躍しているので、こういう地域リーグですけども、やっぱ相手に元 J リーガーがいたりとか、レベル上がってるなっていうのを感じますよ。なるほどね。と同時に、J リーグ J1 にそこまでやっぱり上る難しさJ リーグでやってたっていうのはやっぱ改めてすごいことなんだなというのも感じますし、なるほどね、なかなかやっぱりあそこを頂上に上り詰めるっていうのは難しいんだなっていうところも感じます。いやそうですね、それはもう J1 でやってらっしゃった方の言葉としては非常に重い言葉ですよねはい。そしていよいよ2018シーズン、東京都一部リーグで戦うわけなんですけども、はい、東京都一部リーグとしても野口さんとしても初めての挑戦ということでよろしいですか？そうですね、社会人監督がこの、2部からのスタートだったので、はい、選手もそしてチーム自体も私自身も東京都一部っていうのはまだ未知の世界なので、どれぐらいのものというのは、ある程度自分たちのレベル下からというのは認識しながらも、どれぐらいできるかというのは楽しみでもありますけどもね、はい。今年の東京都一部16チームで戦われるんですけども、有名なところでいきますと三菱洋和とか、お聞いたことあるんじゃないかなというところですと南葛 SC とか、っていったところですかね。あとアトラスクラブっていうところもよく、アストラアストラクラブとか、でももうここの一部にある名前の、例えばセルベッサとか、東京ユナイテッド、東京海上とか、あとは東京蹴球団とか、珍しい名前だと FC オッサとか、こういう、名のあるチームのやっぱりリーグなので、簡単には勝てないですよね。難しそうですね、で南葛 FC は新しく、うちらと一緒にその上を目指す、 J を目指すというところでは、キャプテン翼で有名な高橋陽一さんが、ある程度サポートしている、本当に外国人がいたりとか強化しているチームなので、もう東京都一部でですか、2部で2部時代にもすでに、本当レベルは2部から上がったチームですけど、優勝争うんじゃないかなという楽しみなチームですけど、うちにとっては難しい相手ですけどね、そうですよね、他でいうと2部から昇格したところでいきますと警視庁ってチームがあるんですね。警視庁も警視庁警察官、警察官、そう、一発レッドとかもうダメじゃないですか警察官が警視庁チームが一発レッド出すようなプレーをしちゃダメだと絶対ダメですね、これいい指摘ですね、いい指摘ですね。前回も東京都2部で、教員、東京教員ってチームがあってね、生野さんが興味を示していましたけども、食いついてましたね。警視庁のチームもあるんですね。そうですね、消防庁2部ありますし、消防庁もあるんですか、消防庁、だからいろいろな、社会人の中での、こういうクラブ、働きながらというところでは本当に頭が下がりますし、自分のこうある程度プライベートを削ってサッカーに集中してくれてるリーグなので、本当みんなお金をもらってるわけじゃないんですけども、大変な思いをしてサッカーを楽しんでるというところは本当、レベルが、そういうところで上がってるのも間違いないですし、頭が下がる思いで、いろんなうちのチームだけではなくていろんなチームが頑張ってますよね。初挑戦となる東京都一部なんですけども、目標とか思いとかみたいなのを考えたことですか？そうですね、目標は謙虚に優勝って言いたいですけども、まずは残留をしっかり決めることと、そうですよね、あとはその、入れ替え戦の、出場を争う、そういう争いができるようなところまで行きたいですよね。入れ替え戦は例年基本3位なんですよね、16チーム中3位が関東2部リーグとの入れ替え戦もあったりとかして、争うところで、まずは3位、残留を目指して、注意を目指して3位以内を目指したい、そうですね、そういう争いに加わりたいというか、そうですよね、そういった意味では結構、常連のチームがいるんで厳しいシーズンになるということは厳しいですね、間違いなさそうですね、ただね、やっぱりハーフタイムファミリーとしてね、アローラ八王子応援したいですねお願いします、ぜひ。今日やけに俺おでこが光ってるな照明が照明が光るちょっと暑いかもしれないな、わかりました。みんななんか冷静な顔で、いや前髪さ、こっち前髪作るか作ってある。もう実際シーズン始まってらっしゃるんですか？始まってます。
早いですね。J リーグよりも早いですね。早いですね。もう伺ったところになると今週末には早速試合があるということで、はい、あの東京カップっていう、はい、あの天皇杯予選、下のレベルはもう1年前からやる予選なんですけど、はい、それの2回戦が2回戦、はい、でもうちらは2回戦ですけど他は3回戦目っていう相手もいたりとか。はあ、改めて天皇杯もあのチャンピオンになりましたけどここから上がっていかなきゃいけないあのタイトルを取るっていうね、まあ、取れてよかったですし難しいですよ。野口さんがベルマーニーいた頃は、まあ、ベスト16とか32からの出場ですもんね。そうですね、はい、そういったことを考えると、まあ、本当にね地域各地域の予選があって、うん、そこの代表があってさらにその J1、J2 とか JFL とか入ってきてっていう大会ですからね。下から上がっていくの本当大変ですよ。本当あの元旦にたどり着くまでね。いやそうですよね。元旦にたどり着くまでにその前の元旦ぐらいからもう予選してるわけですよね。そう本当そうですよ。まあそういった意味では本当にいろんなサッカーのカレンダーがあって、うん、今の日本サッカーね本当に知らないことがたくさんある、はい、の J1 とか本当に今日特集する、まあ、リーガとかだけじゃなくて、うん、いろんなサッカーの環境があるっていうのは非常に勉強になるし楽しみだしさらに、ね、日本の発展につながっていければなというふうに思いますね。そしてここからはいよいよねラリーガのお話を伺っていきたいんですけども、はい、簡単にシーズン前半戦のご感想みたいなのを伺いたいんですけども、もう簡単に言えばバルサ強い、はい、バルサ強いですね。ここまで無敗、うん、もうすでに消したんじゃないかみたいなコメントも来てましたけども、そうですね、あの強さの理由みたいなとか要因みたいなって何か考えられますか？難しいですね。やっぱメッシがもう今シーズンはスタートから調子良かったっていうのが一番だと思うんですけども、ネイマールが昨シーズン、まあ、私的にはすごい攻撃を引っ張ってたなと思ってた選手が抜けた穴は大きいと思ってたんですけど、うん、逆にもちろんネイマールがいなくなったことはバルサにとってまた痛手ではあったし、違うで攻撃をしなきゃいけないというところをどういうふうに埋めるかなって言ったら、やっぱメッシが引っ張ってたんですよね。で442があったり433があったりっていうシステムを今年はあの今シーズンは変えながらなんですけど、バルサらしいコンビネーションは間違いなく今シーズンのが出てます。特にジョルディ・アルバの攻撃参加、ネイマールが前にいた時はなかなかそのコンビという、もうネイマールが個人で行ってしまうのでそういうコンビネーションってなかったんで、今年は今シーズンはジョルディ・アルバ、メッシのホットラインがすごいです。ジョルディ・アルバが前回 の、ね、その12月のクラシコでも非常に調子良かったですね。いや良かった、だからね、本当なんかまたバルサらしいパスワークとか、うん、そういう、まあ、トータルフットボールみたいな形で今シーズンは全体がこうレベルアップした感じですよね。なるほど。その対抗にならなければいけないレアルマドリードなんですけど、まずはショノさん伺いましょうか。もうショノさん今日はだってあのリーガの特集っていうかもうバルサの特集じゃないですか。レアルマドリードあんまりもう喋ることないですよ。だってまあまあ話しましょうよ、ちゃんとちゃんとやっぱほらあの PDCA 回していかないとレアルマドリード前半戦の不調の要因ってショノさん的には、まあ、前試合見られてるショノさん的にはどういう風に捉えてますか？何がいけなかったんだろうとか、ここがこうだよとか、まあ、決めれなさすぎですね、うん、いや決定機はある普通に、うん、なんか惜しいチャンスもあるのに、うん、なんか決めれない皆さんだってジダンがあのボールがゴールに入りたがらないとか言ってたぐらいだからね、うん、そうですよね。いや本当にやばいです。この間のマドリの試合も試合的にはいい内容だったんですよ、うん、それは何ですか？ビジャレアル戦の話ですか？この間の試合って言うと。そうですね。そうです、そうです。はい。で、内容的にはすごい良かったのに、決定機もいっぱいあったのに、でも、決めれないか、ロナウドと思って。もうね、これ、ジダン監督の、あの、が、何、そのまま続けるかどうかが怪しいみたいになってるんですけど、うん、なんか、もうな、その、チーム全体がもうぐちゃぐちゃってよりは、うん、ちゃんと決定機とかもあるのに、でも決めきれてないから、なんか時短全部時短のせいなのかなって、ね、まあメッシが好調っていう話を伺った後でこのロナウドが、ね、交代賞であんまり点数が取れてないっていうのは大きいのかなって気がしますけども、
リーガにおいてはそうなんですよね。チャンピオンズリーガ取ってるんで、でまあそういった意味だと最初のリーガのところで出場停止がありましたよね。はいはいはい、そこにこうシーズンうまく入っていけなかったっていうのもあるし。ああなるほどね、うん。だから一概にこう今のレアルが今シーズン何が悪いかって簡単には言えないんだけども、うん、明らかにまあ昨シーズンその前とその。うん疲労度はあると思うんですよ。ただそれを本来であればこの、ビッグクラブはアセンシオいたりイスコがいたりって選手層があるにもかかわらず、まあ、そのあたりがうまくチームにフィットしてないっていうのがなんかあのいっぱいいい選手はいるんだけどもそこにこう、プレータイムのうまく調整ができてないのかなって、はい、昨シーズンはすごいできてたんですよ。そうですよね、考えながら疲労を残さないように、うんうまく休ませてって、ただ今年に関してアセンシオをもっと出してもいいと思うし、うん、あの若手のところをもう少しこうチャンスを与えてもいいのかなということを感じますけど、ただね、もう分からないですよね。あれだけうまくいってたチームが突然、うん、モチベーションみたいなところとかってどうですか？いやもちろんあるんじゃないですか。タイトルやっぱり、ね、結構取ってたし、バーンアウトみたいなところってよく言われるじゃないですか、うん、まあロナウドなんか今写ってますけど写真、もう全てのタイトル取っちゃったじゃないですか。確かにね、だから本当そこは難しい。それはバルサも一緒なんだけども、うん、だからそういう時に新たなこう選手を獲得してチームをまた競争させるっていうのはあるんだけども、でもジダンはどちらかというと安定感を今回最初のスタートではそんなに補強しないでいったので、まあ、そこのところはまあ監督としては難しいだろうなっていう気がしますけどもね。なるほど。まあね、昨シーズンなんか結構選手入れ替えたりしてうまく回している中で、うん、今季はその怪我人も多かったりとかしてうまく回せない部分とかポジションもあったのかなって気がしますが、それにしてもまあね、あとサッカーカレンダー的に厳しいかなって気がするんですけども、レアルマドリードオフのそのインターナショナルチャンピオンカップでアメリカ行ったりとか、うん、スペインスーパーカップで2試合あったりとか、さらにクラブワールドカップがあったりですとか、うん、チャンピオンズリーグがあってみたいな感じで本当に選手の疲労度とかローテーションという意味ではかなり苦しいのかなって気がしますね。うん、そうですね。選手変えればいいのにねって思いますよ、ね。どこが一番変わってほしいですか。うん、誰使ってほしいですか。もうアセンシオはマジでスタメンにしてほしい、うん。もう毎回思ってる。アセンシオ。うん、アセンシオいいよね。そう、アセンシオは絶対にスタメンにするべきだし、うん、そのコメントとかにも来てたんですけど、ジョレンテとか、うん、なんかあの若手の選手をなんか使って、うん、もっと使ってみてもいいと思う。あの相手のチームがあんまり強くないチームっていうか、うん、その時に出して試してみるんじゃなくて、もう普通になんかポジション争い的な感じで出して、もうみんなの何モチベーション上げるしかもうない。あと選手を取ってまあ正直言えば今からはもうチャンピオンズリーグだよね。そうですね、もうあのあーリーガはどちらかというと優勝のところはかなり厳しくなっているので、もうチャンピオンズリーグを勝っていくとチーム絶対こう一体感またも、うん、あの戻ってくるので、そこは絶対に落としちゃいけないところだと思うので。コメント来てますけど、相手パリサンジェルマンですよ。そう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 なんです。なんかチャンピオンズリーグを、まあね、次もうリーガーダメだからチャンピオンズリーグ頑張ろうってなきゃ、まあ、パリには負けますわこれで思うでしょ。ここのチームレアルの不思議なチームはね、その一つこのビッグゲームってなった時の集中力がすごい高いんですよ。勝てると思います。いや僕が出ると思うし、あの勝ったらここまた呼んでほしいんだけどでもね、すごい不思議で、なんかね、いい試合と悪い試合がすごい波があって、そうです、ね、ね、試合自体は毎回解説してても面白いんですよ、うん、そのもうある程度レベルの差があってても、もうレアルは最後ギリギリ勝つとかっていうところは昨シーズンも優勝したけどあって、だからね、まあその集中力というところがこうマッチした時にはすごい、まあ、チーム一つになった時は勝てると思います。まあね、この前のクラシコもね、ベンゼマのシュートがポストに当たってなければもっと違った展開になったのかなっていう気もしましたし、本当にボールが入りたがってない感じがしますよね。何かが変わればって気がしますけども、そして前半戦、ラリーガの前半戦の話もうちょっと伺いたいんですけども、シーズン、まあ、そんなレアルマドリードが、まあ、ちょっと調子悪い中で、まあ、今のところ勝ち点がレアルマドリードが32、1試合少ないんですけども32、バルセロナが51ということで19ポイント差。もう、もう
ってそのねなんかツイッターとか見てたらレアルマドリードとバルセロナの差が19で、実はバルセロナレアルマドリードと降格圏のデポルトの差が16、そっちの方が少ねえじゃんみたいなことがね揶揄されてましたけども、まあ、それぐらい離されちゃってる状況ではありますね。でもこれバルセロナが51って抜けてるけど、はい、アトレチコあたりで40バルサが34だったらこれ本当に混戦なんですよね、はいはいはい、リーグ自体が。ただそれだけバルセロナがこの高いレベルで抜けてるっていうのは間違いないんですよ。うん、本当にバレンシア頑張れ。アトレチコだってこれ1敗しかしてないですからね。そうなんですよね、アトレチコ1敗しかしてないのに勝ち点42なのに2 1位バルセロナと9ポイント差っていうのがね、ちょっと異常ですよね、うん、そうですね。バレンシアも今シーズンすごい頑張ってるんですよ、うん、40ってこれ、まあ、3位ですけども、うん、実際本当今シーズンのバレンシアとバルサ戦見ましたけど、うんはいはいはい、もうレベルの高い試合でしたけど、確かにマドリー見るより面白かったです、うん、今高いってお話ありましたけど、ショーロさんどの辺で感じましたか、そのプレーの面とか選手の面とかでもいいんですけども、あのロドリゴがいいね、うんロドリゴもいい。ロドリゴ。ロドリゴモレーノですか？決定機がある。決定機をちゃんと決めるもんあの人だわ。もうマドリゴ。あれはいいね。確かにいいね。交換しないかって思う。誰と誰と？ベンゼマ。ベンゼマやっぱり日の浴びちゃうんだな。交換してほしいですね。実際野口さんもその前半戦の、サプライズだったりとか面白かったチームとしてバレンシアを挙げていただいたんですけども、はい、その自分の、お話でバレンシアの良さとか面白さってどこにあるんでしょうか。あのバレンシアってもともとね個の能力の高い選手が集まっているチームだったんですよね、うん、あの調子が出ない。今年はそれをやっぱ一つにして、はい、特にパレホがやっぱ監督のためにっていうコメントもしたぐらい、うん、今までパレホがキャプテンはやってたんだけど、パレホ自体がそういうコメントしたことなかったんですよ。あ、そうなんですか。で、まあ、パレホそしてコンドグビアという中盤がこう安定したことと、うん、左の、ゲディス、うん、で前先ほど言ったロドリコとザザとか、うん、サンティミナとか、はいはいはい、そういう選手たちが、まあ、今日高い競争の中でも、うんうんうん、しっかりこうリスペクトを味方にしてて、うん、パスをこうお互いアシストし合うとか、うん、そういうところもすごい感じるチームになったんですよね、うん、今年は。でザザがね僕はねあのトラブルメーカーじゃないかと思ってたんだけど、はいはいはい、意外とそうではなくて、はい、ザザがやっぱりすごい荒削りな選手なんだけども、うん、気を使う優しい選手なんで、このザザの存在っていうのは大きいし、あとは若手のカルロス・ソレイっていういい選手も出てきてるので、すごい今バレンシアは、まあ、経験ベテラン若い選手っていううまくこう全体が噛み合っているチームだと思いますね。もう基本的には本当20代の選手がほぼベースである中で、勢いもあってチームとしてまとまりつつあるんですね、うん、まあネトがユベントスから出てったのがいいんじゃないですかねって気もしますし、ゴールキーパーねネトもそうですし、あとはまあセリアとか僕よく見てたんで馴染み深いところで言うとムリージョとか、うんね、先ほど名前上がったコンドグビアでありますとか、まあ、ザザとかもそうですよ ね、 まあ、ガライとか、まあ、本当に名前で言っても本当に著名な選手がたくさんいますんで、うん、それがチームとしてまとまった場合、これだけ結果が出せるのかっていうところも面白いですよ ね、 すね。アトレチコの話もちょっと伺いたいんですけど、アトレチコ1敗しかしないんですよね。しかも失点数でいうとバルサより少ない8。もう拍手もう翔さん拍手ですよ。もうオブラク本当神様だ、大好き。オブラクやっぱ今年もすごいですか。すごいです、すごいです、すごいです。8失点ですからね、うん、ね、もうアトレチコ、まあ、シメオネが やはり一番すごいんだけど、うん、どちらかというとマンネリというのをこう嫌うじゃないですか、はい、でもシメオネは本当に徹底する、はあ、もちろん新たなことの戦術はやってるとは思うんですけども、もともとベースにあるやっぱハードワークであったり、うん、切り替えであったりというところは誰が来てもやらす、うん、グリーズマンに対しても要求するし、そこはもう絶対にどんなスーパースターでもぶれないっていうところの基準があり、もうそれこそジオゴ・コスタが帰ってきたりとか、はいはい、ジオゴ・コスタももうそこは分かってるんで、うんうん、ある意味そういったところで言うとこの後半戦どれだけいけるかっていう私は楽しみなんですけど、まあ、敗れたのが12月22日のエスパニョール戦0-1のみなんですよね、うん、しっかりバルセロナにも1-1、レアルマドリードと0-0ということで、本当に上位陣には勝ち点落として、勝ち星落としてないので、すごい。いや、マンネリって
なんですかね、難しいじゃないですか、うん、本当に選手変わんないとかやり方変わんないと選手が飽きてしまったりする中で、うん、コンスタントにメンバーが入れ替わりながらも結果を残してるっていうのは本当にシメオネすごいなと思います。すごいですね。だからね、あの、まあ、サウル・コケっていうのはずっと使ってやっぱ成長してるし、はい、うん、まあ、ここにカラスコが入ったり新たな選手が入ったり、はい、まあ、2年前入ったりとかそういうのもあるんですけど、それでもやっぱシメオネのサッカーをしっかりピッチでは体現できるんですよね、うん、で唯一うまくいかないところは、うん、あのアタッカー陣だけだったんですよ。でグリーズマンをもう軸にと思ってたけど、なかなかそれでもあの結果でかい、はい、サイドハーフに、ある程度両方うまく使い分けたり、アンヘル・コレアという選手が出てきたりっていうところでいうと、はい、本当にフォワード待ちだったんですよ。もうフェルナンド・トーレスもあの期待してた以上にできなかったっていう難しさもあったり、まあ、ガメーロもそうなんですけども、その中でジェイコブスは入ったのは大きいかなと思うんですよね。なるほどね、まあ、ビトーロも入って、うん、そう、まだね、ビトールはね、まだね、もうちょっと時間かかるかなって思うんですけど、ジェイコスターが入って、まあね、ジェイコスターなんか早速ね、コパデルレイでね頑張ったりとかして退場もしたりとかしますけど、頑張って退場そうですよ、ゴール喜びすぎちゃってね、2枚目もらっちゃって退場になってましたけど、まあ、そういった選手の補強も既存の選手に刺激になったりやっぱしますよね、うん、そうですよ。でまたこれアタッカー陣がまた、うん、あの活性化されると思うので、うん、今まで低調だったアタッカー陣もちょっとよみがえってくるかなという期待もしてます、うん、いやもうやだなそんな中でグリーズマンがその引き抜きがあるんじゃないかみたいなのが常にあると思うんですけども、うん、グリーズマンがはおそらくまあ来年の夏には遅くとも出てくると思うんですけども、うん、そういった中でどうですか、今のチーム的にはグリーズマンがいなくなってもいい、うん、これは、うん、あの正直言うと、うん、間違いなくアトレチコもしグリーズマンいなくなっていたいんですけど、うん、その一人に、頼ってるサッカーはしてないんで、うんうん、あのそういった意味だと大きく崩れることはないと思います、うんうん、あのリバプールがあのコーチーニョがバールさんに行ってあの満身に勝つああいうような感じだと思うのでもちろんあのグリーズマンがいなくなるのは大きいですけども、うん、そこでガタッと崩れるチームではないかなっていう気がしますけどね。なるほど、いやマドリー来てほしいなグリーズマンですか、グリーズマン、まあ手は挙げてるみたいですけどね、うん、でもそうこれ禁断の遺跡だからねアトレチコからレアルはいいなグリーズマン、マドリード感でね、ただやっぱりこの1月の時期とかはやっぱり残り2週間どんな遺跡があるのか書き込みがあるのか、まあ、遺跡の話になりますとレアルマドリードが、まあ、あんまり調子良くない中で補強が進んでない、まあうんね、前回の夏もあんまりね進めなかったですけども、うん、バルセロナが一方で盤石でありながらさらに盤石を進めているというか、うん、即戦力コーチームを取ったりありますとか、うん、最終ラインのミナを取ったり、うん、あとはおそらく他はもう出ていく選手の整理ぐらいなのかなって気がしますけど、うん、ウンティティとかマスチラノがどうなるのかなとかラフィーニャとかアンドレ・ゴメスとかあとはデウルフェとかってとこですかね。これあの本当にチームうまくいってる時に、はい、ガタッとこううまくいかなくなるってあっという間なんですよ、はいはいはい、逆に悪いチームを良くするってすごい時間かかるんだけど、うん、バルサが唯一気がかりなのはこれからコパデルレイと、うん、リーガとチャンピオンズリーグでタイトになってきた時に、そのある程度出しすぎちゃうとそのターンオーバーをうまく使えなくなった時に、うん、一気にツケが最後終盤に来るかなっていう懸念は私はあるんですけ ど、ね、そこをうまくその去年の時短じゃないけどもチーあの選手のプレータイムの管理っていうのをしていかないと、うん、大事なところでちょっと怪我に流されたり出場停止だったりっていうところにならなければいいなっていうのはちょっと感じてます、うん、なるほど、はい、ということで、野口さんに前半戦のベスト11選んでもらってるんですよね、はい、ラリーの最近あれですよね、ラリーガってリーガエスパニョーラってもう正式名称確かリーガエスパニョーラなんですけど、うん、まあ、スペイン側がなんか省略っていうか言いやすいようにラリーガみたいなのと定着させるとしてる感じなんですか、うん、いやそれはあまり携わってながらすいません勉強不足で、いやなんか最近ラリーガっていうようなことが多いなと思っていて、実際そのリーガの人にもお会いしたんですけども、うん、ラリーガラリーガってやっぱ言ってたんで、うん、言ってるみたいですよ、買い落としてる視聴者の方がちょっとコメントがあった、うん、質問があったんで、はい、画像出ますか、はい、
選んでいただきました。おー、一人もいない。一人もいないじゃないですか。そうなんだ、なんかね、無理に入れてもちょっとなんかいいですね、いいですね、手足提言、ゴールキーパー手足提言、右サイドカパエイバル、センターバックがピケバルセロナ、ゴディンマドリード、アトレチコマドリード、左サイドがジョルディアルババルセロナ、ボランチがパウリーニョバルセロナ、サウールアトレチコマドリード、1.5 列目がアスパス、イアゴアスパスですかね、メッシ、ゲデス、ザザということで、うん、先ほどお話しいただいたゲデスの名前でありますとか、うん、サウールの名前でありますとか、ジョルディアルバもそうですねっていう名前が出てきました。あんまり触れてないところでいきますと、パウリーニョ、パウリーニョ、パウリーニョの話を伺いたいですね。パウリーニョはね、まあ、今シーズンバルサに何を加えたかっていうと、うん、高さ、はい、あのゴール前のゴールを取るクロスに対する高さが間違いなく彼が入ったことによって、今までのバルサの得点パターンの必ず一つはあのオプションとして増えたんですよね。でそれがバルサらしいからしくないかというこれは賛否両論あるとは思うんですけども、彼の2列目からゴール前に入るこのフリーランとか、あとはクロスに対する強さというのはもう間違いなくバルサに貢献していると思います。いやそうですよね、うん、やっぱりその クラシコの話ばっかになって恐縮なんですけども、クラシコでもう圧倒的になんですかバルセロナでの地位を高めたかなって感じを、いや本当したぐらい、クラシコでは何ですか、そんなになんていうんですか、見せるプレーとかじゃないんですけど、うん、強さと確実性を持ったプレー、堅実性ね、あるプレーで本当に今不可欠な選手になってきたかなって気がしますね、うん。ベストイレブンもう一回画像戻してもらっていいですか、はい、あんまり馴染み深いとこじゃないとこでいきますと、名前カパ、カパ、うん、エイバルのカパのお話も伺いたいんですけども、これイニー選手の同僚なんですけど、はい、このサイドバックはね本当運動量というところでいうと、うん、もう抜群にいいんですよ。で攻撃の駆け上がるシーンであったりクロスっていうところ、はい、本当に常に 100% こうプレーしてるなっていうチームでもあるんですけど、はい、その象徴的な選手かなという、すごいいい選手です。ぜひ覚えてもらいたい。でまたこれで右サイドのカパーを中心 の、はい、あの攻撃なんですけども、はい、逆に左サイドは乾選手のこの柔軟なこうドリブルであったりというところの、まあ、対照的な両サイドというイメージなんですよね。なるほど、まあ、ニコニコ生放送の方でコメント前線もう全然異論なしみたいな感じでリーガーに見てらっしゃる方はやっぱり本当ですか、前半戦はやっぱりこのメンバーが良かったんじゃないかなみたいなこと、イアゴアスパスもねやっぱりいいんですよ、うん、あの、はい、得点ランク3位かな、はい、あのまあ、セルタでそんなに順位は 10位ぐらいかな、そんなねチャンスが多いな、うん、多くないチームの中でですよね、うん。でね中盤サウールとピケと、まあ、迷ったんですけども、アトレチコはこれだけ、まあ2位で、うん、バルサはダントツなんですけども、うん、まあ、中盤をちょっと入れたいなというので、うん、まあ、若手でこうシメオネの信頼をすごい得ている選手なので、ちょっとサウルを入れさせてもらいましたけど、なるほど、ね、まあね、あブスケツ、ピケじゃなくてブスケツをこう迷ったんですけどもね、泣く泣く外したメンバーもいますね。当然ねスアレスなんかもね入れたいメンバーでありますけど、でもねスアレス入れるんだったら、うん、僕的には今シーズンはイニエスタ入れたかったんですよ。なるほどね、うん、こう数字に現れないイニエスタの良さって今シーズンあるので、うん、ね、ただまあゲリス、そしてエアゴアスパスっていうところも覚えてもらいたいのと、なるほど、この選手たちがいるからまあバレンシアは、うん、非常に調子いいっていうのと、攻撃陣がすごい、活性化されている、いい競争になっているというところで、挙げたりしてもらいましたけどね。いやもうリーガーをね見てらっしゃる野口さんだからこそ選んでいただいたメンバーということで、非常になんつ後半戦の楽しみになりますし、やっぱゲデスとかって僕あんまり知らなかった選手なんで、あ本当ですか、はい、見てみたいなっていうふうに、これモーリーニョも本当に買ってたんだけども、うん、チームが離れちゃったっていうね、うん、ちょっと後の祭りのようなモーリーニョのコメントをしてたんですけど、非常にいい選手です、この選手は。その選手か、うん、名前覚えてますね。そういった意味でじゃあバレンシア行って開花したというか意味ではいいですよね。と思います。なるほど、そういった意味では皆さんもこの11人、まあね、バルサとか、ね、アトレチコとかのメンバーは、ね、知ってらっしゃる方も多いと思うんですけども、ね、他のメンバーもぜひ覚えていただければなというふうに思っております。そしてここからですね、やっぱりリーガといいますと日本人選手が、はい、増えてきたりとか、この冬にも入江口選手が来ましたけども、そこら辺のお話も伺いたいんですけど、まずはじゃあ先ほど名前挙がった乾選手の前半戦のお話も伺いたいんですけども、うん、もう乾選手は、うん、今シーズン本当にね
なんだろう、もう散々このエイバルの戦い方で守備があったりとか、うん、あとリーガになれるためにどちらかというと周りに気を配ってたところもあると思うんですけど、もう今シーズンはうまくこうサボるところは悪ことは悪いですけども、流すところは流してやるところはというメリハリがあるので、その分攻撃に力を注げてて、得点もそしてチャンスメーカーアシストも増えてるんで、今すごいエイバルを逆に言えば引っ張ってる選手です。いやね、昨日のニュースでも取り上げたんですけども、12月のリーガの、MVP のにノミネートされるぐらい、ね、12月は活躍しましたけども、そういった中で本当になんていうんですか、スペインの生活まず楽しんでる感じがしますし、うん、サッカーを楽しんでますよね。あとね、余裕持ってる、はあ、もうあの名前負けっていうのはまずないですね。うん、あとやっぱりビッグクラブ相手にやってやるぞって気持ちで一番出す選手ですよね。まあ、だってね、バルサから点取ってるし、アトレティコの、うん、ところでいうとマッチアップで苦しめてるし、うん、まあ本当今はねリーガの中で余裕を持ててプレーできてるのは大きいと思います。うん、あとエイバルがチーム自体でも好調ってのもいいですよね。そうですね、あの前半本当苦しんだんですよ、うん、苦しんだんだけども、もう本当にチーム全体がもう一回ハードワークと、もうボールサイドプレスっていうのはアトレチコとエイバルは徹底しているので、それを強度高めてからね、エイバル良くなって、またそこで攻撃引っ張ってた、あの右にペドロ・レオンってもともと右サイドで、この選手が攻撃の軸だったんですけど、その選手が今シーズン怪我で離れてて、もう左サイドイヌイ選手がもうチームを引っ張っている感じになっているので、そういった面は後半戦ね、さらに、まあ、本人は得点に絡むような活躍をして、うん、ワールドカップっていうのがあると思いますんで ね、期待したいですね。そしてヘタフェの柴崎選手もお伺いしたんですけども、柴崎選手、まあ、残念ながら大きな怪我をしてしまって、うん、前半戦は、まあ、納得、本人もおそらく納得いってないような強気だと思うんですけども、ね、まあ、期待することとか、あと一部でどんなプレーが求められているとか期待したい部分をお伺いしたいんですけど、あの彼はね期待しかないんですけど、はいはい、もう本当に残念なのが、伊藤さんも言ったように、はい、バルサ戦でスーパーなゴールを決めて、しかも手足提言から決めて、その試合で怪我したんですよね。うん、であのまま行ってたらどれだけこうリーガのファン、あのスペイン の、うん、あの人たちにこの凄さを分かってもらえるかなっていうぐらい、うん、さあこれからだろうっていう時に怪我しちゃったんですけど、もう一回、まあ、あの怪我を治して試合に少しずつ出てるんですけど、うん、でもこのヘタフェにおいてはどちらかというとカウンターチームなんですよ、はい、その中でこうアクセントになるのは柴崎選手なんですよね、うん、そこに柔らかさがあったりためがあったり、うん、こう見せるプレーがあったりというところで、本当にまあ攻撃ではある程度途中から入ってきた時も彼を中心になったりボールが集まるんで、もうあとはどれだけもう逆に言えば全部自分のところよこせよぐらい引っ張っていってくれたら、もうスペインのファンというか人たちは驚くんじゃないかなって、彼のポテンシャルの高さに、ほうっていうぐらい今ね、やっぱあのスペインの中でも技術が高いと思います。スペインの中でもですか、うん、技術が高いって言われてるリーガの中でも突出してるところですね。まあ、本当におっしゃられた通り、そのパルサ戦での怪我の、まあ、ゴールを決めた時に日本代表復帰かみたいな話もあるタイミングだったんで、うん、それだけに本当に、ね、日本のファンの方たちも残念だなっていう風な中で、後半戦の巻き返し、ね、うん、期待したいですよね。そして、2部にはなるんですけども、この風に改めてまたスペインに降り立った選手がいました、はい、井出口選手なんですけども、そうですね、まあリーズからレッタルかな、うん、まあそうやって、まあ、あのプレミアとリーガって違うけども、うん、いきなりリーガの難しさってあると思うんですよね、うん、でそこにまあそのうまくいかなくてもやっぱそれは若いうちは絶対いい経験なので、うん、ただワールドカップが控えてるんで、はい、試合をねとにかく出て欲しいなというのが一番です。あの最初からうまくいくというよりは、とにかくこういうサッカー、うん、スペインのサッカーに慣れて、あの自分のプレーの幅を広げてほしいなというのが一番ですよね。まあ、よくねコメント来てますけども、言葉の問題どうなんだろうとか、プレーとかその戦術理解とか、ね、スペイン語やるんで難しいんじゃないかみたいな話があると思うんですけども、うん、でもねそれ言ってたらね、はい、海外行けないし、うん、僕もあの、イギリスにシェフィールドユナイテッドに半年行きましたけど、その言葉は関係なくサッカーはできるんですよ、うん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 、サッカーはできるんで、その中のところでどうやって自分の良さを出すかの方がどちらかというと難しくて、まあ、彼は
あの中盤の選手なんで、よりコンダクターとしてやらなきゃいけないんだけども、はい、自然とサッカー用語はあの分かってくると思います。問題はないとは思うんですよ、その言葉最初は。まあそうですよね、うん、あとはやっぱピッチでどういった結果を残すかによって周りを認めさせるか、そうですね、ということですよね、はい、まあそういった意味では僕なんかの世代でいきますと、やっぱりヒデさんとか中田さんとかはやっぱ本当に言葉よりもさ、まずはプレーで黙らせたっていうところもあると思うんで、うん、そういった意味では本当に最初のファーストインパクト、そうですね、強烈なのを見せてほしいですよね、うん、あと遠慮しないことね、海外の成功する秘訣は、そうですよね、はい、ということで改めてもうお時間も迫ってきてるんですけども、リーガの後半戦の楽しみとか展望とかを伺いたいんですけども、まあ、ストップザバルセロナはあり得るのかとか、レアルマドリードの復調はあるのかとかっていうところを伺いたいんですけども、ほぼほぼ喋っちゃったけど、ショーノさんどうですか、ショーノさん。まあ後半戦の楽しみはバルセロナとじゃないですか。ダメだよダメ。まあ移籍をどうするのかはちょっと楽しみです、ね、うん、まあレアルマドリードっていきますとどうですか、獲得の名前上がってるところで言うとデヘアとかクルトワとか、まあ、ちょっと前に上がってましたけども、まあ、キーパーもそうですけども、どこですか今重要なポジション、フォワード、なんぜ 11人じゃないですか、11人。いや、わかんないです。でもゴールキーパーは言われてるけど、やっぱデヘア欲しいけど、うん、多分来ないだろうし、そこじゃない、うん、なんかね、本当かどうかわかんないですけど、あれ、あのアリサバラガは、うん、とか、まあ、若い、あの子、あの子だったいいね、23歳ぐらい、多分22歳かな、23歳、あれ、若い選手は欲しいですね、やっぱキーパーとかで、うん、で、なんか、まあ、上の方、トップっていうか、フォワードはね、ケインとか名前上がったりとかね、まあ難しいでしょうけど、難しいですよね、どうするんだろう、かね、グリーズマンとか本当かどうか分からないですけど、イカルディとかサラーとか、うん、何億円みたいな。でもまあそこに頼ってたらレアルダメだと思うので、うん、はい、どちらかというと本当にあのこういう時には若手、アセンシオを軸に、まあ本当今はちょっとベイルじゃないなって私の中では、うん、なるほど、あのアセンシオとかそういう本当に勝ちたいとか試合に出たいっていう選手を本当に使っていかないと、こういう流れは変わんないかなって気がします。アセンシオ、イスコっていうところで、逆に言えば本当にベンゼマとか時にはロナウドを一回外してチームの活性化というのも本当にあの公平なね、競争で試合をこう組まないとダメかなと思います。ロナウドが悪いとかではなくて、それぐらい今何かこうアクションを起こさないとチームは変わんないかなという、誰が悪いとかじゃなくてね、もうそういうふうにとにかくこうアグレッシブになれる選手をもう使うべきかなというところで、後半はあのレアル期待したいです。なるほど、ショーノさんも同じでいいですか。はい、もう頑張ってください。誰、じゃあ最後一人だけ、じゃあこの選手頑張って期待してますみたいなのはやっぱアセンシオでいいんですか。やっぱアセンシオじゃないですか。アセンシオなんですか、やっぱり。だって本当にスタメンで出てほしいもん、いつも。もうイスコじゃなくていいですか。いや、イスコユニフォーム着てますけど、イスコも頑張ってほしいですよ、やっぱり、うん、うん、イスコはね、ダメなのはやっぱりちょっと態度に出しちゃうのがね、あ、なるほどね、ダメなんで、それはもうあのうちに秘めて、うん、プレーでジダンをこう納得させるぐらい、うん、あの頑張ってほしいですよね。もっと使ってよみたいな、うん、オーラ出しちゃ、オーラっていうか、本当に目に見える形で出しちゃいますからね、うん、あ、そう、私ナチョとか使ってほしいんだよね、ナチョ。まあでもちょっと、そうよ、昨シーズン、ね、ベストイレブン上げてましたもんね。そうですね、ナチョね。そうですね、私ナチョ大好き。そうですね、ということで、ね、まあ、リーガーもね、非常に後半戦いよいよ入りますんで、そちらもですね、楽しみに見ていただければなと思いますし、今日、ね、野口さんが挙げていただいたベストイレブンのメンバーも注目して見ていただければさらに楽しめるんじゃないかなというふうに思います。ここで一旦 CM です。ここからエンディングになります。ショーノさん行きましょうか。はい、あ、告知ですよね。告知です。はい、私はありますよ、今日は19日、19日、あさって、
8時からサッカーゲーム BFB2.0 っていうアプリのゲームなんですけど、はい、そちらで生放送をします。おお、イエーイ。え、ゲーム、はい、スマホゲームの、インターネット番組に出るとですね。そうです、はい、Twitter とか YouTube とかの生放送に出ます。はい、あ、今その BFB でレアルマドリードとコラボしているので、うん、まあ、そのガチャを引いたりとか、うん、実際にやってみたりとか、うん、はい、ぜひ見てください。ぜひ見てください。はい、あとはあの皆さんのおかげで、うん、私は豆まきをすることができます。かなりはしょりましたね。かなりはしょりましたね。皆さんのおかげで豆まきができます。2月3日あの都内某所有名神社で豆まきをします。なんか豆まきって年女とか、はい、あの役年の人からやるといいらしいですよ。お、じゃあ今年24歳だから年女ですよね。私犬年なんで。お、一緒だ。お、そうなんですね、うん、何個違うんだって感じだけど、ね、豆まくといいらしいですよ。本当？そう、なんかいいらしいです。じゃあ有名神社に野口さん、うん、隠れていこう。そう、もう、皆さんのおかげですっていうのはですね、チアーズというアプリで皆さんが翔さんを応援してくれたことによって豆まきをすることができることになったと。あ、そうなんだ。はい、マネージャーさんに締め切り1時間前ぐらいは結構2位かとか3位ぐらいでちょっと危なかったんですけど。やばい、やばい、やばい、危なかったんですよ。マジでマネージャーかネトストかどうか。俺言って俺言って。いや、でもすごい。そしたらね、最後はね1位になって、1位フィニッシュですよね。おめでとうございます。あの大好きなマソラさんと一緒に投げるんですよね、豆をね。そうなんです。マジさすが。そうです、皆さんのおかげで投げることができます。ありがとうございます。投げることができます、豆を。はい、はい、終わり。そしてもう一つあれですよね、翔野さんフレンズになったんですよね。そうです、獣になりました。はい、角ガール、角ガール、角ガールってよくわかんないですか。あの角ガールって、わかんないですよね。まあ、なんか普通にあの角が生えてるだけです。あの写真を撮ってもらったんですけど、インパラですね。インパラはね、動画検索してください。常に食べられてるから。インパラ。あ、そういうこと。写真出る。あ、そうです、そうです。これ翔野さんです。この角、うん、これ本当にあのこれ渋谷で撮ったんですよ、ちょっと前に。で、うん、そしたらなんかあいつだけハロウィンじゃねって。私めっちゃ恥ずかしくて、なんかあいつだけハロウィンじゃないのみたいな。クリスマス終わってるぞみたいな。もう時期的にずれてて。そう、まあこんな強烈な角つけたら目立ちますよね、渋谷でね。この角すごいね。確かに。これはもう悪魔とかそういうのではなくてインパラなんですね。インパラです、そうです。インパラっていう動物で撮りました。インパラの角ってあんなすごい、あ、大きいの。あ、そうらしいです。すごいですね、本当に。ありがとうございます。あの、なんかその角ガールとしてちょくちょく更新待たされていくと思うんで。そうなんですか。そうです。翔野さんは他の角はつけるんですか、サイとか。いや、私は一生インパラらしいです。え、それも決まってんの。そう、私はインパラって決まってる。インパラ担当なんですね。インパラ担当です。重くないですか、これ。重、あ、でも最初は、はい、でもあれですよ、あの何、距離感がつかめない。距離感危ない、危ない、危ない、危ない。あ、逆に危ない。上のなんか当たっちゃうみたいな感じですか。あ、そうです、そうです。なんかカシャーンとかなって。あ、ちょっと下とか向けないよね、刺さっちゃうよ。そう、あの距離感つかめないんで近づかない方がいいです、これは。見つけても。でもこの学校で歩いてたら近づけないよね。いいよね、笑われたもん、指差して笑われたもん。指差しては面白い、面白い。ということでね、翔野さんインパラとしても活躍してますんで、そちらの方の続報もお待ちください。はい、はい。そして野口さん、はい、まあ、告知といっては変ですけども、やはり今年もアローラ長寿を応援して注目していただければって感じですかね。はい、そうですね、あの今年は一部という、はい、あのうちのチームとしては未知の世界で戦いますが、はい、チャレンジャーという気持ちを忘れずに、うん、ただ、まあ、あの一部を楽しみたいと思います。はい、ということでね、本当にそのアローレ八王子の結果報告も踏まえてまたぜひ出て、はい、また来たいと思います。ありがとうございます。ごめんなさい、遅れてしまいましたけども、ニコニコ生放送の方で、告白をいただいておりましたので、番組の最後ですがご報告させていただきます。精霊さん、いつもありがとうございます。おすすめの生放送です、見に来てね。ありがとうございます。ジェラードさん、聖地書店で小野の写真集950円発売中です。おジェラードが宣伝してるの。すごい、ありがとうございます。ということでね、そちらの方の告知の方もありがとうございます。ぜひですね、お立ち寄りいただければなというふうに思っております。ここから番組の告知になります。明日のハーフタイムは佐々木香織さんと安田編集長が海外トトに挑戦、注目のマンチェスターズデーを含むプレミアリーグの勝敗予想に挑戦します。
今週あさって金曜日はサッカールール討論会、視聴者の皆さんと PK 戦で勝敗決定方法としてどうなのというテーマでお送りします。サッカーのルール、そもそもどう決まるのなど深いテーマを話していければなというふうに思っております。まあ、今決まってるルール、まあ、前回、実験でね、翔野さんともやりましたけども、サッカーのルールが、今のが正しいのか、まあ、PK 戦も ABBA ルールを採用するとかしないとか、本当に PK 戦が決するのに正しいのかとかいうのも含めて、これ面白そうな企画ですね。 ありがとうございます。本当にね、専門家の方もぜひ今金曜日は呼べないんですけどもお呼びして専門家の知見も伺いたいなっていうふうに思いますし、まあ、今コメントで、VAR ってどうなのなんていう、コメント、チャレンジのね回数を各チーム作ればいいのにね、毎回レフリーが決めるんじゃなくてね、もしかしたらその1月5日に原福理事さんが出ていただいた時に VAR の話でした、番組で少ししました。もうおっしゃってたんですけども、いわゆるそのじゃあ VAR 導入はできるけども、しようと思うできるけども、それがサッカーをやってる全カテゴリーで導入できるのかっていうのが問題であると。小学生のサッカーに VAR って使えるのとか導入できるのとか、機械とか人とかっていう問題があるから、それが正しいのみたいな観点もあって、 J リーグの導入は別に急いでるわけじゃないみたいな話いただいたりとかしたんで、そういった意味で本当に全てやってることが正しいってわけでないっていうようなお話、みんなで視聴者さんからどう思ってるのかとか、このルール正しいのかっていうのもいろんな意見があってこその番組企画だと思いますので、ぜひ多くの方に参加いただければなというふうに思っております。はい、ということで、改めまして野口さん、今日は1時間でしたけどもお付き合いいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。ということで、また明日12時にお会いしましょう。さよなら。今度いつ来れるかな。